東京マーケットワイド、この時間はスタジオにゲストをお迎えしてお送りします。東証マザーズに上場しています、証券コード3923株式会社ラクス代表取締役社長中村孝則さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は早速なんですけれども、はい、こちらの方にお越しいただきましてですね、はい、であと午前中に、どうも業績の情報修正を発表されたということ で、はいはい、本来事業内容とかを先にお伺いしたいところなんですが、今取引時間中でもありますし、まずはそういったところからですね、お話を伺えればと思います。どうぞよろしくお願いします。わかりました、はい。売上高の方がですね、クラウドのですね、成長っていうのがやっぱり寄与しまして、はい、それでしっかりとですね実績っていうのは出てきています。で、あとはですね、広告であるとかですね、はい、あとはオペレーションの部分の効率化っていうのを図ることによって、利益面ではですね、大幅に、上振れています。はい、そうですね。これ見てますと、ね、本当すごい伸びですよね。前期比でいうと6割以上、営業利益、経常利益ともに6割以上ということで、はい、このあたり本当に素晴らしい伸びを、投資家の方それを見てだと思うんですが、はい、今日も株価オーバーに入りましてプラスでもう今も推移しておられますもんね。はい、ほっとしてます。はい、こういったところも含めまして、いろいろとまた詳しくお伺いしたいと思うんですが、はい、今業績の情報修正についてちょっとお話を伺いましたけども、今テレビご覧の皆様でですね、御社のことをもちろんご存知の方もいらっしゃれば、まだご存知ない方もいらっしゃると思いますので、わかりました、はい、その辺の事業内容のところも合わせてお願いできますか。わかりました。はい、で当社ですね、クラウドと IT 人材事業っていう日本柱でやっておるんですけれども、はい、売上の 65% がですねクラウドになっております。はい、でやはりですね、クラウドの方がですね利益率が非常に高いですから、こちらっていうところをですね成長ドライバーとして考えています。うん、で単体の製品ではなくてですね、クラウドサービスっていうところでポートフォリオを組みながら、はい、中長期的な成長っていうのを実現するべく、戦略を組んでおります。これそうしますと今この表ありますけども、はい、左側が導入期、それから成長期、はい、成熟期というふうになってますが、これ全部がそのクラウドサービスのポートフォリオというふうに考えてよろしいですね。そうですね、はい、でその中で、はい、これ右に行くに従って、はい、いろいろと御社にとってもその利益率が高くなるとかそういう意味合いがあるんですか。そうですね、メールディーラーとかですね、楽々生産っていうのはですね、今伸びているところでして、特に楽々生産は伸びてますんで、伸びが大きなものっていうのはですね、その分投資が必要になりますんで、はい、一時的に利益率っていうのは低くなるんですけれども、例えばメールディーラーみたいにですね、より売上が大きくなってきますと、はい、利益率が非常に高まりますので、楽々生産がですね今後、売上がもっともっと増えればですね、大きな利益っていうところの貢献があるかと思っています。そうなんですね。はい、これちなみにメールディーラーというのはですね、ごめんなさい、私勉強不足で申し訳ないですけど、どのようなサービスかちょっと簡単に教えていただいてもよろしいですか。そうですね、はい、これメール版のですね、コールセンターと思っていただければいいんですけれども。そうですか。はい、はい、たくさんメールが来た時に複数のオペレーターで、同時に効率的に返していくといったサービスになります。これ便利そうですね。そうですね、 EC 事業者さんとかですね、ソーシャルゲームのお会社さんなんかでですね使われてまして、シェアも7割ぐらい取っていますね。そうなんですか。はい、そうしたところが、成長期に今入っていると。そうですね、いうことなんですね。であとは楽々生産がですね、はい、次 の、 成長ドライバーとして考えてますんで、ここでですねメールリーダーと同じようなシェア、7割っていうところを目指していきたいなと。でランチェスター、はい、戦略とかでいうとですね、7割超えてくるともう負けなくなりますんで、早く早く楽々生産というところをですね、そういったところに持っていくのが大事かなと思ってます。確かにそうですね、はい、そういう意味では今シェアをたくさん握っているところで、はい、新しいサービスを導入していくという、そうですね、そういう形なんですね。そうですね、はい、そうですか、それ楽しみですね。はい、そして、今お話ありました事業内容に加えましてですね、はい、今回増益の話も出ましたけども、その今後の成長戦略ということになるんですが、はい、で先ほど申し上げたようにですね、クラウドっていうところでですね、成長は作っていこうと思ってますんで、はい、でクラウドビジネスっていうのは毎月の月額型課金ですので、契約を取れば取るほど売上が増えていきます。はい、ですから当社のモデルの場合ですと基本的には売上が増加していく、それに従って、利益っていうのが出ていきますんで、はい、あとは利益をどれだけ出すかっていうのはですね、どれだけ投資するかっていうところに依存してきますんで、はい、そこのさじ加
減っていうのは外部環境に応じながら、まあ、しっかりと考えていきたいなと思っています。これでもやっぱり右肩上がりになるってやっぱりこうグラフでは出てますけども、まあ、やっぱりサービスが悪ければ解約される方もいらっしゃるでしょうし、そうですね、そうですね、そういう意味では非常に大変ですよね。そうですね、まあ、私たちの場合ですとですね、開発もそうですし営業もそうですしサポートもですね、全て顧客の声っていうのを拾ってですね、まあ、それをですね改善に役立てています。でそうすることによって、まあ、解約率を低くするとともに受注率を上げていくように日々改善をしていると。そうなんですね、これお客さんに支持されている証拠ですもんね。そうですね、そうですね、素晴らしいですね、はい、そしてその先ほどもお話ありましたその楽々生産というのも、このクラウドの中で売上高が結構伸びているということですね。そうですね、今私たちここに一番注力してまして、伸びっていうのも増加してきてますんで、今期これからも含めてですね、まあ、しっかりと投資をしてシェアを取っていかなくてはいけないかなと思っています。はい、これは今出ておりますグラフはこれは売上高の推移ということの実績ということですね。そうですね、実績ベースですね、はい、これこんなふうにこう急角度で上がる、この秘訣というのは何なんですか。これはそうですね、やはり投資を継続するっていうことが大事だと思います。あとはその、やってる施策に対して費用対効果っていうのを考えて、まあ、費用対効果出ないものはやめて、出続けるものに対してより多くを投資していく、まあ、そうすることによって継続的に改善が行われて売上高っていうのを伸びもしっかり作れていけると、はい、ということなんですね。まあ、先ほども話ありましたけど、そのメールディーラーですか、はい、まあ、そことの相乗効果というのもやっぱこの中にあるということなんですね。そうですね、そうですね、はい、そう、素晴らしいですね。そういう、まあ、戦略的な計画がこううまくいっているというところなんですね。そして今お話ありましたその楽々生産 の, その成長性、その可能性というところなんですけども、このあたりもちょっとお話しいただけますか。そうですね、今大体日本でですね50名以上の事業所っていうのがですね15万社ございまして、でその中でですねまだ紙とかエクセル、つまりシステムを入れずに経営生産をしているお会社さんっていうのは7割を占めます。そうですね、でこれでいうと大体10万社でして、で、まあ、当社のまあ顧客単価ですね、これで計算すると大体500億円の市場が残されています。で私たちとしてはここのですね、市場のうちの、まあ、できるだけ多くの部分っていうのを取ろうと思ってまして、で現在足元でですね大体1100社ぐらいなんですけれども、まあ、これっていうのをですね、まずは5000社っていうところを目指していこうと思ってます、で中長期ではですねいかに早く2万社に持っていくかっていうのが大事だと思ってまして、2万社に行けばですね、まあ、ここにあるようにですね、まあ、大体100億円ぐらいの売り上げが立ちますんで、まあ、そこまで作ればですね、次のステップっていうところに進んでいけるのかなっていうふうには思っています。確かにそうですね、まあ、今の話ですやはりマーケットをまず分析して、そうですね、その中で、まあ、どの程度食い込めるか、そうですね、でそれを加速していくために、まあ、投資広告宣伝であり、まあ、セールスであり開発でありっていうところに対して、投資を行っていると、ということなんですね。そして、まあ、今お話ありましたこの、まあ、目標としては、まあ、5000社ということですかね、というところになりますけども、まあ、さらに、まあ、そういったことも踏まえた成長ビジョンということなんですけども、そうですね、まず、まあ、足元直近というところで言うとですね楽々生産に注力していきます、ただですね楽々生産でいけるレベルっていうのも限られているんで、その次のパイプラインっていうのを用意していく必要があります、で私クラウドの経営っていうのはですね、製薬会社さんと同じだと思ってまして、クラウドのパイプラインっていうところを増強していくことによって、それでですね売上っていうところをどんどん増加させていくと、で実際アメリカですとですね、1社がですね10個も20個もクラウドを使って経営がされてまして、でまだ日本ではですね、まあ、そこから10年ぐらい遅れてるようなレベルだと思いますんで、ここからがですね、クラウドの時代が来る時であるっていうふうに考えています。これからやっぱりこうクラウドはもっともっと伸びていくという、そうですね、そうですね、そういう時期なんですね、まあ、私なんかも実際にちょっと仕事でクラウド使うようになりましたからね。そうですよね、まあ、移動先でもこう使えるというね、非常に便利な部分ありますもんね、であとそのグラフの中でちょっと私気になりましたのが、まあ、お話ありましたようにクラウド事業もありましたあと IT の人材事業ですか、このあたりもずっとこう伸びていらっしゃるのと、そうですね、それからあと M&A もこれから先見越していらっしゃるということなんですが、そうですね、M&A の部分に、ごめんなさい、 IT 人材事業の部分に関して言うとですね、やはり開発者っていうのはですね恒常的に足りていませんので、まあ、その部分に引き合いはすごい強いです。そうなんですね、でそのニーズに応えていくために創業であるですね
IT エンジニアスクール、つまり、IT の技術をですね、はい、教えるためのですねノウハウっていうのを生かしてやっております、うん、そういうところも含めてやられていると、そうですね、はい、そしてあとその M&A なんですが、はい、こちらは成長を、まあのドライバーということで考えますと、はい、今マーケット的には M&A する余地というのは結構あるんですか。そうですね、クラウド自体がですねまだまだ黎明期だと思ってますんで、はい、まあ、そういった意味ではですねいいサービスで、まだ売り上げがそこまでいってないようなものっていうのはもちろんですね買う対象としてはあり得るのかなとは思っています。で、はい、私たち複数のサービスをですね、しっかりとですね売り上げを作って、利益を出してきたという実績がありますんで、はい、まあ、そういったいいサービスっていうのをですね手に入れればですね、これからどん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 それをですね、はい、お客様のもとに届けていくことができると、はい、ということになりますね、はい、まあ、ますます楽しみということであるんですが、まあ、そういった、まあ、いろんなものを含めまして、はい、中村所長、はい、株主還元に積極的という話をちょっと聞いてるんですけども。そうですね私自身がですね、まあ、増配を継続している会社が好きでして、花王さんなんかみたいにですね、はい、まあ、ずっと何十年もですね増配していくような会社になりたいと思っています。で今回もですね、はい、まあ、今配当成功 10% でやっておるんですけれども、まあ、当初一部のお会社さんの平均がですね多分 20% から 30% ぐらいなんですかね、はい、そうですね、まあ、そういった意味ではですね、中長期で私たちの配当成功っても増やしていきたいですし、はい、長く持っていただいている投資家の皆さんにですね、ぜひともその長く持っただけの価値っていうのを感じていただきたいと思っています。ああそうですか、はい、まあ、配当成功 30% までいきますと本当にもう優良企業っていうね。そうですね、そうですね、その頃には多分御社のマザーズからどっか指定買いになられている方は、ね、はい、期待しておりますけどもね、はい、あと残り1分少々という形なんですが、はい、株主の皆様にですね、一言またちょっとお話しいただけますでしょうか。そうですね、はい、クラウドビジネス自体はですねこれから伸びていくところですんで、まあ、実際アメリカでもですねクラウドの会社ってはすごい伸びてますし、多くの会社がクラウドファーストっていうですね、まずクラウドでシステムを検討してやるっていうふうになっています。で日本もこれからそういった時期が来ると思いますんで、その市場っていうのをですねしっかり取れるように頑張っていきますんで、ぜひともですね長期間にわたって応援いただければと思っております。はい、もうね、若い、社長でございますので、これから楽しみですね。そうですね、そしてこのストックボイスのメールマガジンも、はい、ラクスさんに販売しているということで、お世話になっています。ありがとうございます。今後もよろしくお願いします。お願いします。はい、今日は東証マザーズに上場しています証券コード3923株式会社ラクス代表取締役社長中村貴則さんにお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。